皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。笹子エクチャンネル動画のご視聴ありがとうございます。今日はですね、久しぶりなんですけど、化石のクリーニングの方をちょっとやっていこうなと思いまして、今日はですね、一応サメの歯と、ちょっとアンモナイトのクリーニングをやっていきたいと思います。で、まあ、5月の終わりに、アンモナイトセンターの体験発掘が再開されたんですけれども、まあ、それまで、今年の春先はですね、まあ、ちょっと体験発掘が止まってたこともあって、まあ、3月4月と、まあ、それぞれ月1回ずつぐらいしか行けてなかったんですけど、まあ、体験発掘再開されてから何回か行ってますけど、まあ、この6月に入ってくるとね、梅雨ということで雨が多くなってしまって、で午前も午後も体験発掘がこう中止になっちゃうという感じのことも多かったんで、まあ、そんなに回数はいけてませんけども、そこそこまあ成果は出てますので、その中で、ちょっと今回は2つほど化石のクリーニングをしていきます。はい、というわけで最初にやっていくクリーニングなんですが、こちらのサメの歯になります。こちらをですね、スカパノリンクスという、まあ、現代にも、まあ、よく似たミツクリザメというサメがいるんですが、それの歯になるんですけれども、このまずこの真ん中にあるこれがいわゆる歯冠と呼ばれる、一番のメインの歯のところなんですけど、でこっちにちっちゃくあるのが、歯の根っこの部分ですね。これね、でこの歯は、根っこのところがこう歯の字に広がってくっついてるんですけども、まあ、掘る時にちょっとその部分が折れちゃったんで、それを修復していくことになるわけですけど、まあ、こちらがねその片っぽの歯根で、こっちにあるこのちょっとした石の塊の真ん中にちょっと黒っぽいのが見えてると思うんですけど、それがその反対側の根っこの部分なわけですね。でまあ、クリーニングするのはこのこちらの石の中に入ってる片方の根っこのところなんですけど、歯根はですね結構脆いんで、きれいに取り出せるかちょっと難しいんですけど、クリーニングの方をやっていきたいと思います。はい、でこちらが歯根が入ってる石なんですけど、まあ最近、雨が多くて、結構この掘ってる石もですね、水を含んじゃって柔らかくなってることがあるんで、まずこういうクリーニングとかする前に、日陰でちょっと乾かしてからクリーニングとかするんですけど、乾いてくるとこう表面にですねちょっと細かい砂とかがこう浮いてくるんで、まずはそれを落としていきます。といっても、まあ、手でこすっちゃうと化石が壊れちゃったりするので、できればこういうですね、まあ、刷毛ですけど、まあ、筆でもいいんですけど、とにかく先が柔らかいものでちょっとねこう表面を軽くこう払ってやるということですね。表面に浮いてる砂なんかをちょっとね軽く払ってあげます。はい、というわけで、まあ、クリーニングに使う道具なんですけど、まあそれなりに立派なものもあるんでしょうけども、まあ自分が主に使ってるのはこういった、ほぼ100均で売ってるようなものなんですけど、これ100均で売ってるちっちゃい、ハンマーですね。それからまあ、釘。これは釘です。はい。釘です。はい。で、まあ、それ以外で使ってる道具といえば、こういった、まあ、コンクリート針といって、こういう鋭い、まあ、彫刻とかなんかに使う道具なんですけど、これでまあ、細かいところをこう、引っかいたり、ちょっと、差し込んで、こうこじったりという感じをするときはこういうのを使ったりすることもあるんですけど、まあ正直この釘がやっぱり一番使いやすいですね。はい、歯根のそばにひびが入ったんで、これをちょっと開いてみます。よっと、はい、一応歯根の方が見えるようになってきましたね。はい、ちょっと分かりづらいかもしれないですけど、縦にこう細長く見えてるのが歯根で、その周りに石がまだくっついてるので、それをこう慎重に取っていきたいと思います。
というわけで、仕込みの部分取り出せたんですけれども、やっぱりちょっともろくて、ちょっと3分割くらいに分裂しちゃったんですけど、まあ、これはですね、後で修復します。とりあえず仕込みの部分は取り出すことができました。はい、というわけで刃の方が修復できましたね。この、左側の根っこの方が先っぽがないのがちょっと残念なんですけど、まあまあ、完全な形に近いんじゃないかなと思いますね。はい、まだちょっと歯根にね、あの砂が若干ついてるんですけど、これはこれ以上あの修復しようとすると完全に壊してしまいそうなんで、このままにしておきたいと思います。で、まあサイズとしては、まあ、根っこまで入れて2センチくらいなんですけど、まあ、これはちっちゃい方の葉で、まあ、最近見つかったものではこんくらい大きいものも見つかってます。はい、こちらもまあ仕込み片っぽないんですけど、まあ、全体でだいたい3センチくらいの結構大きなものですね。はい、まあ、あの普通よく見つかるクレトラムナと比較してもこう、ね、長さが結構長いんですけど、あのサメの体の大きさとしてはクレトラムナよりもちっちゃいんですよね。というわけでスカブノリンクスの歯の方はこちらで終わりです。はい、はい、じゃあ続いてはアンモナイトのクリーニングをしていきたいんですが、まあ、アンモナイトといってもそんなに大きくはないんですけどね、この画面の中央にありますね、このくるっと巻いて若干、外側が、緩く巻いてるこちらのエゾイテスという、まあ、異常巻きアンモナイトなんですけれども、というわけでまずは表面の貝干しした後に浮いてきた砂をですね、ちょっと落としていきます。これで化石をこういうふうにね、ハケで入ってる時に壊しちゃうなんてこともあるので、慎重にやっていきます。はい、というわけで、大方砂は払ったんですが、やっぱりちょっとですね、化石がボロボロなんで、あまり無理をせずこの周りの石を若干残した状態で、掘り出すという風な感じにもしたいんですが、まあできるだけこの化石本体だけを取り出すようにはしたいんですけど、まあ、無理は禁物なんでね、化石を壊しちゃっては元も子もないんで、はい、じゃあクリーニングやっていきます。はい、というわけでエゾイテスの方は、化石だけを掘り出すのはちょっとね、非常に危険なんで、化石を含めた周囲ちょっと5ミリから10ミリくらいですかね、の範囲の石も一緒につけて取り出しました。はい、ただこの状態でも、指で触ると、ポロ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 と崩れていってしまうので、この状態でも保護液をかけて、保護した状態で残したいと思います。はい、というわけで、サメの歯とアンモナイトのクリーニングをやってみました。で、まあアンモナイトの方が相当もろかったんで、ちょっと作業は慎重にやったんですけども、まあ、ちょっとね、もうちょっと綺麗に化石が見えるようにしたかったんですけど、まあ、これ以上やるとね、化石を壊してしまう可能性があるので、まあ、この辺でやめときました。でですね、アンモナイトセンターでは夏休みの企画展として、双葉層群のサメというものをやっています。
9月の1日までやってますので、夏休み期間中ですね、アンモナイトセンター来られて体験発掘された時にはですね、一緒にこちらの企画展もですね、見ていっていただきたいと思います。まあいろんなサメナフとか展示されてますので、もしよろしければご覧になってみてください。というわけで最後まで動画のご視聴ありがとうございました。よろしければグッドボタン、チャンネル登録もお待ちしております。関連動画再生リストからよろしければ他の動画も見ていってください。それではまた別の動画でお会いしましょう。